はい、これからはですね、最初の開封動画は12月初めに撮ったものですが、今日は12月20日、もう2週間以上経ったということで、毎日家の中や移動中の車で、これを聞いているんですね。で、繰り返し聞いていて、これからは、ちょっと、今のところの感想を、話していきたいと思います。まずユーミンは今回のアルバムを作るにあたって、40年前に出したサーフ&スノーっていうアルバムのボリューム2を作る予定でいたそうです。ちょっとジャケットを載せておきます。はい、サーフ&スノーというアルバムは恋人がサンタクロースや、サーフ天国、スキー天国という本当リゾートの曲が入ったアルバムで、その後私をスキーに連れてってという映画で、かなり、曲が浸透して、広まったというアルバムです。で、40年経った今、その、続編を作るということから始まったそうですが、今年になってコロナの影響でそれは全く話がなくなったそうです。ただ、6月ぐらいから、ドラマの主題歌の締め切りが迫ってたそうで、そこからユーミンの、創作意欲が、創作意欲に火がつき、今作が、できることになったそうです。はい、まずこのジャケットからですね、40年前のそのサーフ&スノーというジャケットと同じ、男女が、同じポージングをしているわけなんですけれども、今回は、深海の街で、男女が、防水服を着て抱き合っているという、本当に今年の未曾有の年を象徴するジャケットとなっています。この後、100年後ですね、今年がどんな、年だったか、その後の人々は、どう思っているのかということで、100年、1曲目は、1920、100年前のタイトルの曲となっています。最初、本当にスローな始まりで、私は最初聴いた時、全然体に入ってこなかったんですが、だんだん聴いているうちに曲のテンポや世界観が広がってきて、今となっては本当にアルバム1曲目ですごいいいなと思って聴いています。で、それから2曲目、ノートルダム、これは今のところ、私が一番このアルバムで好きな曲です。まあ、かっこいいのはありますが、本当1曲目とセットになっていて、本当にこの歌詞の中にあるように、歩き出そう、歩いていこう、誰もいないこの世界を歩いていこう、もう誰も本当にいなくなっても頑張って歩いていこうという、そういう、今年のこの世界からスタートしてまた行こうっていう、気持ちが高ぶってきます。それから3曲目、これは、本当に最初のサビが本当に気持ちいい曲ですね。で、途中音がなくなってまたサビが来るところがすごい好きです。で、4曲目は、また雪の情景、風景を歌った曲ですね。まあ、CM もなっているのでサビは聴いたことがある方は今いらっしゃるかと思いますが、5曲目、ニーキーですが、これもそのリゾートの流れを組んで、雪の景色を歌った曲です。これは、2月に
新潟県の苗場でやった苗場の40回目のコンサートでも披露していました。6曲目、これはですね、サビが本当に耳に残るフレーズというか、内容は自転車の曲なんですが、今までのユーミンにはないような感じで、私はこれは好きです。それで自転車を爽快に走っていくんですが、最後は行き止まりよということの、どんでん返しというか、そういう終わりが印象的です。でですね、この次の曲のつながり、また無音になった後、次の知らない同士のイントロが並べられたところが本当に大好きですね。なんというか、体が動き出すというか、これをこのままの曲順でコンサートでやってくれたら、もうそれはそれは興奮してしまいますね。それはコンサートどうなるのか、今からとても楽しみです。それで知らない同士は、ドラマの主題歌にもなっていますので、一応不倫の歌となっていますが、さすがユーミン、ドラマの主題歌も、今でもなお、オファーが来るんだなと思いました。それから、あなたと私と知りてなおですが、本当に純和風の、日本語の曲も日本調の曲で、和を歌った曲で、これもなかなかいいと思います。それからリボーン、これもまた、フレーズが耳に残る曲で、さっきの What to do、和うと一緒と同じように、最初にフレーズができて曲、それから詩ができた曲だと言っていました。それから Good Morning はもう、フレーズが、そうですね、すごい印象的で、これは本当にどんな天気でも必ず明日はやってくるという、また前向きな歌詞が、まあ、好きです。それから最後、深海の街、これはタイトルチューンで、1曲目に来るかなと思っていましたが、最後の曲で入っています。でアルバムは1曲目が最後の曲は本当に、メッセージ性の強い曲で、まあ、そのアルバムの、世界を表している曲といういつも流れですが、やっぱ今回も深海の街が最後の曲ということで、まあ、この曲は、去年発表された曲で、今年の2月の苗場でも、歌っていましたが、まさに、去年発表されたのに今年を印象付ける、一曲となっています。簡単ではありますが、私の今のところの感想を話しました。これを見ていただいている方で、もちろんユーミンファンの方もいらっしゃるかもしれませんが、全くユーミン今まで聞いたことない、そして、少しまあ聞いたことあるけど、アルバムとしては聞いたことない方がもしいらっしゃいましたら、ぜひ、これはアルバムとして1曲ずつではなくて、全曲を通して繰り返し聴いてほしいアルバムだなと思っています。まあ、今の10代20代の方のユーミンのイメージは、まあ、教科書に載っている人、それからジブリの曲の人っていうイメージだそうですが、まあ、この前テレビ番組で見たんですが、まあそういう、とこから始まってだんだんファンになって、私みたいに毎年毎回、アルバムを買って繰り返し聴いて、でコンサートにも、行ってしまうぐらい、好きになってもらえる人ができたら嬉しいかなと思っています。はい、最後になりますが、今回のアルバムの、初回限定版には、
こういうふうに、ツアーの先行予約の、シリアルナンバーが、まあ、裏にあるんですけれども、入ったのがあります。そしてですね、もう、来年の9月、2021年の9月から、コンサートツアーが決定していまして、9月30日の横須賀芸術劇場が始まって、まあ、途中、まあ、例年通り苗場が、2月になりますので、そこから空いて、3月からまたスタートして、最後、7月9日の神戸国際ホールまでとなっています。で途中、まだはっきりしてないところも何箇所かあるようで、それは書いてはいませんが、まあ、本当に長いまたツアーが来年から再来年へとかけて、全国であるようです。で、もう、今から、想像しても、もうこのアルバムを聴いている限り、ちょっとワクワクしてしまうんですが、まあ、本当に、今の世の中でコンサートができるのか、また、どんなコンサートになるのか、今まで、経験したことのない感じのコンサートになるのかなと思っています。それでは、もしよろしければ、ぜひアルバムを聴いてコンサートも行ってみてほしいと思います。今回はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。